手の方向で生活はもう先が見えないので体流し特権上をひた隠し愛と名人はスポンサーでない安全神話は崩壊してる安全マックな炭酸とかに安全さえ下げてそれは平均ペースが人間もからない人は乗ってバイバイレマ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 おもてなし言葉通りの裏だらけクソだらけのことについて伺いました。私は消費税絶対反対です。その根拠ははっきりしています。税金というのは応能負担、払える人からしっかり取ると、それが多くの人に対する福祉の財源になる、これが原則です。消費税はその逆です。お金があってもなくっても均等にかかる全くの不平等、最悪の大衆課税です。絶対に反対です。むしろ所得税、法人税を増やしていく、十分にそれで日本の財政は賄える。したがって私は反対です。5% に戻せ、そのことを訴えるとともに、うかうかしてると来年10月 10% に上げられる。絶対反対。このことを知事候補としてずっと訴え続けていく、このことをまず約束したいと思います。2つ目、社会保障についての公開質問状がありました。私は社会保障の改革、特に高齢者や障害のある方、あるいは低所得者の方に対してどんどんと進められていっている社会保障の改革は絶対反対です。生活保護、最後のセーフティーネットです。皆さん、これは怠けてるから生活保護になっているわけでは全くありません。病気、高齢、失業、こういう社会的な原因によって生活保護を受けるわけです。これは権利です。社会保障はすべからく我々の権利、それを切り捨てる、全く間違っている。私は国の社会保障改革、絶対反対していく。ちなみに知事になりましたら、船できることについては医療の財源、介護の財源、そういったことについては考えています。基本は無駄な公共投資、無駄な公共需要をやめることに財源を見つけたいと思います。代表はリニア新幹線です。全く不要です。京都がますます電気を消費する、ますます効率化が進んでいく、そういう街にしたいとは私は考えません。したがって社会保障の改革を反対していく、このことを約束します。3つ目、特定秘密保護法案についての公開質問状を受けました。絶対反対です。この1年かけて廃止法案、これを国が出していくと思います。共産党を中心にいろんな政党が出していくと思いますけども、その流れに乗って絶対廃止する、このことを約束したいと思います。そもそも何のための特定秘密かはっきりしているのは、日本が海外で戦争のできる国になっていく、そういう流れにまさに一致するのが特定秘密保護案だと考えています。私は知事になった時に、基本的な情報は全て府民の皆さんに開示して、府民の皆さんの判断をいただいて、それで政策を決めていく、それが民主主義だと考えています。特定秘密法案は真っ向からそれに反対する法案です。ですから私は反対します。